糸ロコは濃いめ濃いかかツか赤の淡水魚である。日本の固有和種で、農美平野性の本州と四国の緩やかな河川に生息している。全長8センチメートル。噴部が尖り、全体的に体高は高い。そのためやや寸詰まりに見える。同族に、高麗モロコや、スゴモロコなどがいるが、それらより体高が高いのが特徴である。体色は、淡い茶褐色で、 側線部に青褐色の斑点があり、それが全体として一本の縦状に見える。背部には不鮮明な斑点が点在する。また、背びれ基部の前端にも暗色の斑点がある。主に河川の中流域から下流域にかけて生息する。流れの緩やかな砂底、または砂底底の場所に住み、低層を小さな群れを作って泳ぐ。陶器は、 水草の間や石の下にある隙間などに静止して過ごすことが多い。主に付着草類や糸ミミズなどの水生生物、低性の昇降角類を食べる。産卵期は5月下旬から6月上旬にかけてである。この時期のオスは胸びれの基部付近に追い干しを生じる。またこの部分が肥大し白色不透明になる。ABC 木村吉。 フィールドベスト図鑑日本の淡水魚学習研究者、2000年8月4日。ISBN4 から05から40万1120から9。AB 宮寺伝三郎、川辺博也、水野信彦、原職日本淡水魚類図鑑保育者、1976年、全海底止、P178。ISBN978 から4から586300327。58 http://purety.jp/.fish/.itomoroko.htm <ッ>ありがとうございます。